やっぱり今回舌を巻くのはそのドラマの構築力の凄さ、うん、シネマサロン映画業界ヒットの裏側。皆さんこんにちは、シネマサロンです。本日はエドワード・ヤンの恋愛時代について語ってもらいたいと思います。では早速 T さんいかがだったでしょうか。はい、もう会話が面白いし、うん、お洋服も可愛いし、なんかこう撮り方がちょっとこう影をうまくやって撮ってたり、なんか全体的にやっぱり女優が魅力的だった。そうですね、可愛いよねみんなね。可愛かったです、うん、なんかそうなんですよ、女性がみんな素敵でした、うん、なんかでもなんでしょうね、今にも通ずるやっぱりこのそれぞれの恋愛の形、うん、なんかやっぱりあのほらあの頃きっとバブルだったんでしょ。そうです、ね、台湾がなんかだから日本がかつてバブルだった時のなんか幻影も見えるし、多分日本がその戦後ガーッと行く時のあのガーッと行ってる時の雰囲気に近いんでしょうね、うん、なんかそうですね、うん、確かに勢い的なのを感じました、うん、なんか、うん、でもちょっと総合的に闇っぽいというか、うんうん、ちょっと暗いなんかあの月9とかになりそうなのに、うん、やっぱこっちの方がなんか深いくてコクがあるよね。なんかちょっとこう闇っぽいものが根幹にあるので、うん、それみんなが抱えてるそれぞれの闇みたいなものがそれぞれが反映していくから周囲にいる人たちにそれがこう覆いかぶさっていくじゃん。それがでまた覆いかぶさったのがまた覆いかぶさって戻ってくるから、はい、それが結構深いよ、ね、深かったですね、うん、はい。これ作品選定の時に、うん、予告編見て、うん、面白いかどうかがちょっと不安なことを吐露してしまったんですが、吐露してしまったのね、はい、うん、ちょっと不安が的中してしまったかなって。面白くなかったんだ。その面白くないわけではないんですけど、うん、ちょっといろいろとこう思うところはあって、うん、まあ、もちろんそのカットとかね、うん、こう絵の素晴らしさとかわかるんですけど、うんうん、これねちょっと濱口監督がね、濱口竜介監督がパンフレットでコメントされてるんですけど、うん、私にとってこの最初にご覧になった時に、うん、その情報量に圧倒されたものだが、うん、って書かれてるんですけど、うん、私もちょっと情報量に圧倒されて、それは例えば登場人物とかその設定とかキャラクター造形とか、うん、そういうこと、うんうん、でそれは言ったらネタバレになっちゃうのかな。あ、じゃあ後でやる。はい、うん、じゃあそこでやめとく。なんか他に本当はちょっと言いたいんですけど、あんまりじゃあ面白くなかったってことね、思ったよりは。いや、てかあんた思った時も面白くないっすって。そう、予告編見て面白いかどうか不安で、うん、ちょっと不安は的中してしまって、うん、まあなるほどっていうところはあるんですけど、うん、そんなにエンターテインしなかったってこと。うん、やっぱ俺エドワード・ヤン合わないのかもしれないなってちょっと思っちゃいました、ね、でもやっぱりクーリンチェとかに比べると、うん、かなりドラマっぽく撮ってるし、そうですね、うん、あんな長回しとか、うん、たゆとう時間とか、うん、そういう感じではなかった、ね、ないけど、うん、好き嫌いで言うとクーリンチェの方が好きです。あ、そうなんだ、うん、なるほどね、うん、恋愛時代はねちょっとやっぱり俺そもそも恋愛映画がそんな好きじゃなかったんだけど、全然恋愛映画じゃないもんこれ、うん、だけど思い起こさせるような、うん、恋愛映画じゃないから、思い起こさせるようなことが結構あるんですよこれ。現代も全然違うし、ね、日本で恋愛時代ってつけたのはうまかったと思うけどさ、うんうんうん、まあおためごかしのタイトルだよね、悪い言い方すると、はいはい、いいタイトルだと思うけど、うん、多分こっちの方が客は来そうな感じがする。まあこれで来てると思いますね、うん、タイトルとしては素晴らしいと思う。なんかやっぱり一瞬ゲックに見えるもんね。そうだから、それがちょっと若干こう引いちゃうんですけど、で勝てて加えてセリフとかですね、あとこうセリフがシチュエーションとかが何もうね、いい言って、え、それネタバレになんないでしょ。ネタバレになんないよね。なんないよ多分ね、うん、もうずっと喧嘩してんじゃないのと思っちゃうわけですよ。あ、なるほどね。もうそれ感情の発露が多い、圧を感じちゃって疲れちゃうんですよね。特にあの主人公の女ね、すごいよね彼女。モーリーか、うん、だって父もそうじゃないですか。いや、父はさ、父と、ミンカ、うん、あの二人も喧嘩してるんじゃないですか。あの二人は倦怠期だからね、もう疲れちゃうんですよね見てて。二人とも相手の言ってこと聞いてないし、ね、そうだから、それは疲れるんですよ、うん、
話聞けよとか。いや、なんだって聞かないじゃん。だいやでも人の見てると疲れちゃうね。自分は平気だけど、そういうもんじゃないですか。そういうもんですね。うん、はい、お願いします。じゃあ、いや、なんかまだ感想言ってないよ。だってなんでそんな早くネタバレにしたいの。いや、僕はすごい面白かったけどね。で、やっぱり結構ほら登場人物たちが高校かなんかの同級生だったりするじゃない、いや、だからもう結構付き合いが長いから、本音みたいなことしか言わないからこう喧嘩みたいに聞こえるってのがあると思うんだよね。でしかもあの付き合ってる人たちはさ、もう倦怠期だったり、あのある都合で付き合ったりしてるから、お互いにその付き合う理由みたいなのがあってね、決してその恋愛で付き合ってるだけではないっていう。で、恋愛で付き合った人たちはもう別れたりしてるし、まあ、そういう意味でこの恋愛時代っていうタイトルはタイトルとしてはうまいと思うけど、そういう映画では決してないよね。竹内さんだったらどういう風に表現した方が。いや、恋愛時代って付けたのは正解だと思う、タイトルとしては。内容を表具現するコピーとしてこれは難しいよね。私たちの求めるものはどこにあるのじゃないけど、みんな求めてるものが違うっていうようなコピーだよね。それをどう練っていくかだと思うんだけど、まあ、でも私たちの求めるものはどこにあるのっていうのも、まあ遠回しにそれを言ってるとも言えるよね。まあ、つまりだから人ってあのいろんな自分のそのなんていうかな、寄って立つところを考えると、その恋愛をしてもただ好きだとか愛だとかだけで求められないものがあるみたいなことを言いたいんだと思うんだよね。だからどうしてもその環境とか、その自分が今寄って立つところのポジショニングとか、まあ、そういうものを含めてその恋愛というものを取って、人が人と付き合ったりするみたいなことを、特にこのバブルの台湾の中では求められがち。しかも彼らはほら財閥の娘だったり、まあ、どっかの会社の社長だったり、それぞれこう縛られてるものがあるから、なかなかその自分の発露発意だけで動けないみたいなものがあって、だがゆえにそれが喧嘩のもとになってくっていうのもあって、で結局求めてるものを今その自分が寄って立つところのポジショニング、いろんな意味で食い違ってきて、人と人がなかなか噛み合わないみたいなことを描いた映画なんだろうなと思うよね。ネタバレしまーすよ。そんな音楽でしたっけ。エドワードヤンの恋愛時代。作詞作曲竹内真二。これはあのなんか見てると、やっぱイケイケの頃の日本の映画を見てるようだったんで、ちょっと夏メロ風にしてみました。なるほど。はい、どうぞ。ネタバレしました。いや、だから、いや、だからちょっとさっき言っちゃったんですけど、うん、いや、ほら、みんななんかうまくいってないし、喧嘩ばっかりしてるし、あの台湾語が、やっぱりほら、喧嘩してるあの中国系の言葉ってきついじゃないですか。それをずっと聞かされてると、疲れちゃって。なんか自分が怒られてるよ。そう、まあ、どこ行っても、どこ行ってもうまくいってないし、そんな俺を責めないでよ。どこ行っても不倫ばっかしてるし、どこ行っても嘘ばっかついてるし、あの最後の最後やっと、ああちょっとホッとするみたいなぐらいしかなかったから、もう疲れちゃって、トゥーマッチでした。トゥーマッチだったんだ、話が、うん、そう思いませんでした。僕は結構面白く見たけどね。で、特にやっぱほらこのイケイケの時代に、その女性として独り立ちしようとして頑張りすぎている、モーリーだったりするので、まあ、なんだろう、やっぱ肩肘張って生きてるんだよ ね。 そうですね。だからいちいち人が言うことを素直に聞けないし、ちょっとでも疑いがあるとやめさせたくなるしね。まあ、そういうなんか彼女のすごい警戒心っていうか、こう肩肘張ってる、この肩肘で人を跳ね、肩肘で人を跳ねみたいなとこがあって、これやっぱ生きてるの辛いだろうなと思うよね。だからそれはもうストレートに伝わるから、まあ、だから監督はうまいんだと思いますけど、だから入り込んじゃってるから疲れるんですよね、見てるね。なるほど、だから楽しめないと一歩引いて、僕はすごく面白かった。だ多分ね、もう一回見ると違うかもしれないんですけど、まあ、なんか最後にさ、ほら、父の恋人だった、なんだっけ、ミンとさ、セックスして、これから付き合いましょうねって言うと、いや、別に好きなわけじゃないんだ、お互い寂しかったからやっただけじゃないか、みたいな言われて、待てよ、そうそう、でまた喧嘩してんじゃん。あそこなんかも最高におかしかったけどね。やっぱり いかにモーリーが普段から肩肘張って生きていて、ちょっとした好きにあんなことした時にやっぱ相手にこう寄ってきたくなるっていうさ、その気持ちがすごいよく表れてるシーンだと思ったし。そうですね。
みんなんかもう疲れ果てちゃってるから、そんなこと言われてもみたいなことじゃないですか。あの辺面白かったよね。で浜口さんがね、さっきも言ったその情報量に圧倒されたものだが、うん、今見ると彼女らはほとんど重要なことを喋ってない、うん、というかほとんど言いたいことを言えてないのだっていうね、うん、だからこうそういうどうでもいいことをずっとものすごい量で言われてるっていう圧を感じるんですよね、うんうん、いやもうね先回りしすぎてんだよ彼女たちは。だからさ、それの状況を確認もしてないのに、うん、もうこんな先のしかも怒ってもないようなことで相手を責めていくから、うん、あのそれで成立しなくなっちゃうよね、うん、いろんなとこで壊れちゃうもんね。そうだって普通はさ、まずこういうことこういうこと聞いたけどあんたどういうつもりなのって、うん、そういうとこから話は入るわけじゃない。だからこうねアウフヘーベンしてるわけだけど、そうじゃないんだもん。もう勝手にこういうことがあった、いや鵜呑みっていうか、うん、だからこうねこうねってもう自分で積み上げて、うん、結論作ってこっからもう言ってるわけじゃない、うん、そんだけやっぱ彼女たちは警戒して一日一日を生きてるから、これは大問題ですよね普通で言えばね、うん、コミュニケーションを取ってないのよ。だからしんどい。コミュニケーションって一応こういう話はあるけれどどうなのっていうとこから始まるわけだけど、この確認を一回もしてないんだもん、この登場人物たち。しかもすごいのはさ、あれが面白いよね、あの会社に電話かけるとすごく女っぽいこと、ね、声で出てきたからすごいいい子なんだろうなと思ったら、それが突き飛ばして出てって残って裏切られたアシスタントがいると、この子がこの声の人だと思っちゃうじゃない。あの辺の関係性の積み上げ方がうまいのよ。やっぱりいかに脚本でこの人の話を聞かない主人公たちを動かすのが、エドワード・ヤンがいかにうまいかっていうのは、あの辺のなんか昔のそういうシチュエーションコメディで描いてたことをね、きちんとそういうこういう深みのある脚本に落とし込んでいく、あのやっぱり脚本の積み上げ方はやっぱりなかなか大したもんだなと思うよね、うん、だからそのアキンはね、うん、最後こうアシスタントで掃除とかしてる子に、うん、あこの素直な子は素敵だと思って惹かれちゃう。まず恋に惹かれてるわけよ。あでその恋に惹かれてるっていうことを、あ、ま、だから見た全員が分かってるかどうか分かんないけど、うん、恋に惹かれてもう人声惚れしてるわけだよね、うん、人聞き惚れしてるわけよ。一目惚れではなく、うん、人聞き惚れした、ね、でも実際その人聞き惚れした相手は自分を突き飛ばして出てったあの女だってことを知らずに、残ってた子がきっとそうなんだろうと思って、うん、泣いてる子がね、うん、で慰めて好きになっちゃうっていうわけじゃない、うん、あの辺のだから積み上げ方ほんとうまいなと思うよね、まあ、うん、うん、しかもほらだから自分のさ税理士だかなんだかが行くとさ、税理士は自分の恋人がこんなとこで彼とセックスしてたって思うわけじゃん、うん、そういうだからこうなんていうの、描いてもない部分もちゃんとこう観客に読み取らす、だから情報量は多いよね。つまり描いてないことまで観客にこう示してるわけなんで、うん、もうあの辺はだから本当はシチュエーションコメディでいうフィジカルアクションの部分になるわけだけど、それを描かないで観客に見せたりするあの脚本の、うん、でどこまで観客が読み取るかはもう観客の自由だし、そうですよね、うん、あの辺はやっぱうまいよね。あの実際の節々でもうみんな浮気しまくってたりするから、うん、浮気っていうかつまりみんな求めてるものがあるわけよ、うん、だけどやっぱ求めきれないから、求めてたと思う人に出会った時に、まあ、その不倫という形になっちゃうってことなんだよ、ね、でもそれを何回か見せられてると、うん、こっちもそうかもってこっちも思っちゃいますよね、うん、例えばどこのことそれ、うん、うん、あの具体的なシーンはちょっと思い出せない。そりゃないんじゃないの。だって俺どこのこと言ってるのか分かんないもんだって、うん、あとね、うん、モーリーと父は本当とはなんか2人とも好きなのかなと思っちゃったよね。いや好きでしょ。やっぱそうなの。いやいやセクシャルってこと。だそこはちょっと分かんなくて。いやそれはないっしょ、うんうん、それは友情として好きってこと。友情とその愛情の間ぐらいじゃん、うん、ちょっとなんか愛情も感じますよね。愛情はあるよ、うん、愛情はあるし、うん、やっぱほら究極的に自分のことを分かってくれるのはこの相手しかないと思ってるからね、うんうんうん、そういうこう信頼性のなせる技、うん、だけどセクシャルではないと思うよ。そこまではね、うん、あの分かんなかったんで、ものすごく親愛性は高いけどセクシャルではないと思う。それちょっと竹内さんと T さんにも聞きたかった。じゃあ T さんはどう思いますか。うん、でもなんか男性同士は分かんないけど、女性同士ってなんかそういう友情を超えてちょっと依存というか、うん、すごい仲が良すぎる、
もうこの子しか分かってもらえないみたいなの関係で結構あると思う、まあ、恋人は恋人だけど友人は友人っていう人はいると思うんだよね。だからあ愛情までいってるのかね。いや愛情はあるでしょ。それはセクシャルはないと思うけど、でもこのシーンがそうだよね。後ろからねバックハグしたもんね完全に。でもそう思う人もいるのかなっていう取り方はしてるんですかね、うん、どっちとも取れると、うんまあそれはちょっと分かんない。でも女性はバックハグとか腕組んだりすぐするもんね。しますします、うん、だからすごく相手に信頼度があって依存度が高ければあのセクシャルじゃなくてもそういう行為は僕はすると思うけどね、うん、だからすごく入り組んで見えて、うん、こんがらがっててしんどいみたいな僕は大変面白く見ましたけどね。いやつまんないとは言わないんですよ、うん、つまんないとは言わないんだけれど疲れる、うん、あの常に脚本をやっぱ動かしてて、うん、あのかといって余剰感がないわけではないんだけど、うん、展開がやっぱかなりみっしり詰まっていて、うん、しかもやっぱり描き方がやっぱすごい上手いよね、うん、そうですね、うん、これがやっぱりエドワード・ヤンの演出力の高さと脚本の構築力の高さだと思うんだけど、うん、これはやっぱ見事だなと思って、こんなに詰めて、うん、こんなにスピーディーに、動いてないシーンがないように、うん、しかもその人の出入りと入りくりとやり取りがすごい見事だと思った、うんうんうん、まあでも早く亡くなっちゃったの残念ですね。例えばだから父がなんだっけ、うん、もうほら夜べ亡くなって最後になんか知らないけどあの作家のとこ行っちゃうじゃない、うん、で作家のとこ行っちゃうとそこで電話をな置いてきちゃって、その間にだから間にっていうか父がいる間にモーリーのお姉さんがやってきて、もともとこの2人は結婚してたわけじゃん、うん、今もだから席は入ってるのかもしれないけど、うん、で一回お姉さんがいなくなって戻って、うん、そこに、作家も外に出てったとこに電話を取り返しに父が来るじゃない、うん、で父が来てると、そこに作家が帰ってきてみたいな、あれやっぱり人物の入りくり出し入れはやっぱりすごい上手いと思うんだよ、うん、そうですね、うん、それで車に追突するじゃない作家が、うん、あの辺もやっぱうまいよね、うん、本当に、うんうん、なかなかそんなね、いやだからこれ下手するとそのスラップスティックコメディになっちゃうわけよ、あのフィジカルな、はいはいはい、でそれをこういうさドラマにとどめるというか、うん、ドラマとして昇華させる、うんでこれもしコメディにしてもっとこうフィジカルなスラップスティックコメディにすることも、うんうん、特にあのそのエレベーターのシーンとかね、はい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 、エレベーターとあのなんだっけあの、劇団が練習してる場所 の、うんうん、あの出し入れとか、はいはいはい、その今言った作家の、部屋とか、うん、いろんなそのフィジカルなスラップスティックコメディが組めるのを、うん、そのドラマとして見せていく、うん、やっぱ筆のやっぱ構築力のうまさと演出力はやっぱすごいなと思うよ。もちろん僕もクーリンチェいもうかなり前に見てるんで細部は全然覚えてないけど、あの時の感動度の方がはるかに強いと思うけど、やっぱり今回舌を巻くのはそのドラマの構築力の凄さにはやっぱりすごいなと思うね、うん、エドワード・ヤンっていうのは単にその長回しが上手い監督みたいなことを言う人もいるけど、そういう感じではないんだよね。こんだけやっぱりドラマを構築するその筆の力と演出する力があるっていうのは実にすごいなと思う、うんうん、最近なんかいろんな映画見るけれどやっぱり小津さんとかやっぱりすごいなと改めて思うわけよ、うんうん、まあ多分後で話すことになるんだけど、その豆腐屋の話とかね、はいはいはい、ああいう映画見ると小津ってやっぱすごいなというふうに改めて思うわけよね。でやっぱこのエドワード・ヤンの恋愛時代もやっぱこのドラマの構築力とこんだけスピーディーに動かしながらの余剰感とか、うん、最後のねその逆光のさ暗いオフィスのシーンとかさ、素晴らしいよね、すごいと思う、あれは素晴らしいね、うん、しかもメタファーとしてもすごいし、うん、だあの辺がやっぱりさ、うん、波の監督じゃねえなってやっぱ思うよね、うん、やっぱり普通だとちょっと明るいシーンとか照明とか当てたくなっちゃうんですかね、まあ、あんな風には撮らないよね、撮れないよね、だって顔なんか一切見えない、うん、いやでも見えないからこそ映画なんだけどいいよね、うん、あれが素晴らしい、あのシーンとしてはあそこが一番すごい印象、しかもだから表はさ広告とやっぱり夜景が広がってるわけじゃん、うんうん、だから多分この、朝に近い夜でもさ、うん、
多分表に出てる人は多分いっぱいいて、うんうん、でそこにたくさんの人たち、こんな主人公のような人たちが表にもいっぱいいるんだよみたいな。でしかも今その、まさにバブルの時代を迎えてる台北の表がこう広がってるわけじゃないですか、うんうん、いや見事なシーンですね。そういうね、シーンでその2人の影だけを映すっていうのはあり得ると思うんですけど、うん、で会話をしてるから、だってこっちは表情を 100% 読み取れないわけじゃないですか。 100% とか全く読み取れない、ね、だから それがそれをずっと会話させるのはすごいなと思いますよね、うんうん、だけど想像するじゃないですか。するよ。どういう表情してるのかな。だって映画って本来そういうものなんだから、うんうん、映画っていうのは映さないものを観客の脳や胸やあの心に抱かせるもの。だから小説いう行間みたいなことですよね。でも小説はさ基本的にその気持ちを小説が代弁するわけだけど、うん、映画は本来的にはそれを想像させるもんだからね、うん、映さないものを観客に見せるのが映画だから、うん、で、うん、それをさ実際できないわけじゃない。ほとんどの映画が過剰に、うん、絵も、うん、モノローグとか音楽も全て説明しすぎてますからね、うん、例えば今の日本映画はね、起承転結の物語センターが、でもこんなに起承転結 あの群像劇で入り組んだ、ね、シチュエーションを描いていくのに、うん、やっぱすごく映画的教師が高まるわけじゃないですか。これがやっぱり、能力のある感だ。小津安二郎もそうだけど、何の変哲もない家族の物語をあそこまで映画的教師ダイナミックに、うん、やっぱ映画を作ることの凄さっていうのをやっぱ改めて感じるよね、うん、こうやって見てると、ね、うん、はい、D さんはいかがでした。そうですね、なんかやっぱりこういろいろされてるので、佐古さんがおっしゃったみたいに一回だけだと全部を汲み取れてないというか、うん、もう一回見たいっていう欲求がある映画でしたね、うんうん、なんかでもそのバブルの時代というか台北が勢いのある時代感とかも、なんかやっぱそういう時代の映画っていいなって思いました、うん、元気と元気なんかパワフル独立固有の時代感、うん、そのエリア感なんだけど、でもそれってすごく普遍的な大都市に全てで起こり得るドラマだからね、うん、ですね、うん、なんかそうですね。でもなんか私はそんなにその女性がわーって言ってるのが、まあなんだろう、なんかあ喧嘩してるって佐古さんみたいには思わなかったから、あつもそんなに感じないし、なんかそれはまあ佐古さんの優しい優しい、あんまり争い事を避けるのか、女性にビーって言われたくないだけなんじゃない、まあまあ、あんま好きじゃないですかね、うん、そもそもね争い事、ね、だから今話聞いてて、あそっかそういう風に感じる方もいるんだなと思って、うん、なんか私はケラケラ見てたんですけど、うん、面白かったですね、うん、まあ、だってホッとできたの最後だけだもんな辛かったですね、ずっと、あの二人だってその後また喧嘩する可能性だったりするでしょうね、当然するでしょう、うん、あんたでもえモリーと寝てたのとかってやれちゃうよ。モリーと寝たのバレんのかね、今にあれバレるでしょ、でしょうね、もう絶対バレると思いますよ。まあまあっていうようなことを考えるのは楽しいですね、うんうん、そうだから描いてなくて観客に想像させることがやっぱり非常に多いので、それは優秀な映画の勝算でしょうね、うん、アキンと彼女もうまくいくとは思えないしな、うん、そうだよね、うん、T さんは父とモーリーだったらどっち、もしくはフォン、こう共感できるのはどのキャラクターですか。共感でももう父が可愛すぎて、あなんだろう、こう中身も見た目もというかキャラクター的に大好きでした。可愛いと思って見てました。でもなんか面白いですよね、こういうちゃんといろんな人、うん、多分現実にいたら面倒くさいだろうなっていう人って映画になるとすごく魅力的じゃないですか、うん、なんだろう、人間らしさが全部出てるというか。日本でバブル時代だったらこういう感じは成立するんですかね。もっと前じゃない。あこれは多分僕が時代感的には昭和のイケイケのイケイケの会社がものすごい発展してる頃、うん、バブルの時代よりもそっちの時代に近いような気がするよね。なるほど、うん、だからなんか昔の日本映画見てるような雰囲気にもなるし、うん、一瞬なるほど、うん、なるほど、うん、そうかもしれないですね、うん、でも結構視聴者さんでもねこれ楽しみにされてる方が多かったので、う
まあ、皆さんがねそれぞれどう思われたのか、まあ、好き嫌いは分かれるかも分かんないけど、まあ、やっぱりエドワード・ヘンの腕がすごいことはみんな認めるんじゃないかと思うよね。うん、嫌いでもないんですよ決して。いや別にそんなことは言ってないじゃんね。まあ面白かった で、ね、でもなんかやっぱ改めて空輪地もう一回見たくなったね。うん、うん、ということで、はい、本日はエドワード・ヤンの恋愛時代について語ってまいりました。はい、どうもありがとうございました。